ださい。 To unfasten, raise the flap. 電波を発する状態の電子機器はご使用になれません。 The use of electronic devices that emit radio waves is prohibited. 電源を切るか機内モードなどに設定してください。 Please turn
をお閉めになったままお待ちください。物入れを開けたときに手荷物が滑り出る恐れがありますのでお気をつけください。この先、電波を発する電子機器もご使用になれますが、携帯電話での通話は周りのお客様のご迷惑になりますのでお控えください。飛行機は35番ゲートに到着する予定です。乗り継ぎのお客様は次の便の搭乗口を改めてロビーでお確かめになり、出発の案内があるまでお待ちください。今日もスターアライアンスメンバー ANA をご利用いただきましてありがとうございました。皆様の次のご搭乗をお待ちしております。